盆真っ只中の桧原湖、水は満水です。そして船も満タンと行きたいところですが、船多いは多いけど例年のお盆と比べるとちょっと減ったかなっていう感じです。こちら磐梯山の方、うわ天気悪そう、雨降るでしょこれ。またこんな感じです。涼しいは涼しいんだけど、やっぱ太陽がね見えると暑い。だから過ごしやすいね。カッパは絶対持ってきた方がいいです。どこでいつ雨が降るか分かんないですよ。これはこんな感じの空です。